エルサリアへようこそ。私の名はルシリス。地上では光の女神と呼ばれています。今この世界は闇の脅威にさらされようとしています。そこで私はずっとあなたのような勇気ある者が現れるのを待っていました。あなたが本当にこの世界を救えるかどうか試すため、これからいくつか質問します。それではエルウィン、私の質問に答えてください。物資の補給中、敵に奇襲を受けてしまいました。あなたならどうしますか？神はどこにいると思いますか？世界が破滅の危機に陥った時、我々を救う者は？闇の者に対してあなたの持つイメージは？国を治める者に必要と思われる能力は？戦いが始まった時、あなたが自分に対して求める能力は何ですか？あなたが理想とする部隊はどのようなものですか？最後に、あなたは何のために戦うのですか？大陸の至るところで小さな戦争が起こっては消え、また起こる争いの絶えぬ時代。旅の若者エルウィンは旅の途中で出会った見習い魔術師のヘインと共に気ままな旅を続けていた。やがてサルダス領へ入り、ある小さな村に差し掛かった時、宿に泊まり旅の疲れを癒そうとヘインに勧められる。ヘインが生まれ育ったその村は人々も優しく、大陸に広まる戦争を忘れさせてくれるほど静かで平和であった。エルウィンがこの村を気に入り始めたある日のこと、彼の泊まる宿にヘインが血相を変えて飛び込んできた。村外れにレイガルド帝国の兵団が攻め込んできたというのだ。帝国騎士団の狙いは村外れに住む少女リアナであるらしい。平和なこんな村になぜ？とりあえずエルウィンはリアナを助けるために宿を出たのである。
死にたくねえなら俺の質問に答えろ。リアナとかいう小娘の住んでる場所はその家か？誰ですか？レオン様、目当ての娘を発見しました。よくやった。急ぎましょう。このままでは領主が兵を率いて現れるかもしれません。いや、来ないでください。急げバルド。領主が現れては厄介だ。はっ、大変だよエルヴィン。どうしたんだヘイ。村外れにレイガルド帝国の兵隊が攻め込んできたんだ。村外れに？確かその辺りはそうなんだよ。だから急がないとリアナが危ないんだ。分かった、すぐに出るぞ。レオン様、村人はどうしますか？我々の行動を見られましたが。無益な殺生はするな。我々の任務は人殺しではない。お前はバルドーの退路を確保しろ。はい。お前がリアナだな。怪我をしたくないなら俺たちと一緒に帝国まで来てもらおうか。私に何の用が？いきなりのことで申し訳ない。私はレイガルド帝国清流騎士団を率いるレオンと申す者。私は？ベルンハルト陛下があなたをお待ちだ。帝都まで来ていただけぬか？私がついていけば村の人に手を出さないと無論そのつもりだ。女性をさらうような不名誉に加え、無抵抗な村人まで殺すような恥をさらすわけにはいかん。ただし我々に対して剣を向ける者は誰で？わかりました。ではついていきましょう。すまん。礼を言わせてもらおう。全員に告ぐ。無益な殺生を禁じる。安心したまえ。我々の任務は人殺しではない。はい。行くぞ小娘、さっさあおとなしくついてこい。痛い。そんなに強く引っ張らなくてもついていきます。捕虜のくせに生意気な小娘だ。よし、本陣へお連れするのだ。ただし丁重にな。以後気をつけます。待て、この村で好き勝手にはやらせん。レオン様、村の自警団が現れました。早いな。だがたかが自警団ごときを気にすることはあるまい。このまま作戦を続行するぞ。なんだと、たった数機で来たことを後悔させてやる。愚かな。くそ、こいつらだけでも俺一人で倒してやる。落ち着け。冷静でなければ戦場では生き残れないぞ。無理はせずに傷を受けた部下を自分の周りに戻すようにしろ。そうすれば
部下の体力が少しずつ回復するはずだ。とにかくわかりました。